降雨タイムだ。学生たちを現在地で休憩させろ。雨が降ると岩場は特に危険だからな。了解。雨量は30ミリ。多いぞ。しっかりビバークさせろ。やけに降らせるな。ルームに帰りてこっちへ来いよ。ここは濡れなくていいぞ。まだ20キロもあるんだ。風邪をひいてへばっちゃうぞ。特に君のようなやわな坊やは。うるさい。誰が坊やだ。僕に指図するな。ああ、そうかね。分かったよ。じゃあ好きにするさ。笑えよ。おかしいだろ。君を出し抜こうとしてこうなった。最低だ。サビ家のつらい星だ。大丈夫か。触るな。僕に指一本触るな。触ったら殺す。いや、殺してくれいっそ。あんまり惨めだ。耐えられない。どうだ。君の宮殿だ。